機をたくさん作るやり方にタクトシステムというのがある。この海軍の航空ショーでやっているように、製作をいくつかの工程に分けて時間を限って、それを一斉に前進させるやり方だ。これでいけば毎日毎日決まっただけのものが間違いなく能率を上げて出来上がる。10時40分、一斉前進の時が来た。規則正しいタクトシステムは一人でも怠けるとたちまち全体の運びを無駄にする。だから一人一人が国民としての自覚をしっかり心に構え、責任を重んじて機械を働かさねばならぬ。これが日本的タクトシステムだ。しかし飛行機は量の生産を図るだけではまだ十分ではない。質の上でもアメリカの飛行機をしのぐのだ。日本的タクトシステムは量と質の双方で敵米英を撃滅するのだ。部品から仕上がりまで一斉の前進が狂いのない成果を見せる。